買ってしまいました。軍資金もうゼロです。2度目のゼロです。スレちゃん賛成。142だったらある。負けたら一気します。まくれまくれ。はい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 。よーきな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 。推しで言うと北村ねね選手。あまじろしです。めっちゃ可愛いな。可愛いっす。どうもらかです。はい、ということですね、24条制覇第17レース場目ですね。17レース場目ボートレースナルトに来ました。ここやばいぞ。景色めちゃめちゃ良くない？めっちゃいい。橋もあって山もあってそして水もあるという最高なロケーションでね、今日やっていこうと思うんですけど、まあ前回の動画見てくださった方は分かると思うんですけど、宮島で2万円優勝戦で扱ったんですけど、ボロ負けで残りの軍資金は3万円です。そしてあのビリビリの封筒をね新調しまして、だけど相変わらずゆうちょは入ってません。スポンサーになってください、ゆうちょ。絶対無理。日本郵便局がスポンサーにならん、絶対に。ということでですね、軍資金は残り3万です。まあ今日も集まりしないと回収できないんで、今日ナルトルーキーなんですけど、優勝戦に同期が2人出てます。2号艇で末永和也と6号艇で前田翔2人出てるんで、どう買うかはまだ決めてないんですけど、優勝戦に集まりして配当は小さいけど厚く張って払い戻しを多くもらいたいと思いますんで、今日ぜひ皆さん最後まで見てもらえたらと思います。で今日はちょっとね、ボートレース女子ボレーションの方に出ていただこうと思います。お願いします。こんにちは。お願いします。葵です。葵さんです。ボートレースは結構好きっていうことですよね。はい、淡路島に住んでてナルトとかによく来て、まあ推しの選手がいたりしてボートレースを応援してくれてる方です。ちなみに推し選手は誰なんですか？菅文也選手と西野勇輝選手と田村圭選手です。おー、徳島のね選手、はい、しかも今日田村選手はルーキー今日走ってるっていうことで、まあそこね応援一緒にしながら買います。単勝買います。単勝いいね。ちゃんと推し活なんだよ。単勝買う人は推し活、別に船券で利益を求めてない、応援船券として買うみたいな感じだよね。だから結構まあボートレース女性あんまりファンいないんじゃないかっていうイメージもあるかもしれないですけど、意外といるよね。うん、ボートレース好きな女性は多いんで、写真撮ったりとか一人の選手を応援するみたいなのがなんかボートレース楽しみ方でもあるんで、まあそういうのもね伝えれたらなと思います。今日一日よろしくお願いします。お願いします。なんとですね、お土産までいただきました。あらす。淡路島の牛乳スティックケーキ。淡路限定。淡路牛ポテトチップス。そして、淡路玉ねぎスープ。マジうまそう。旅のお供としてもらいたいと思います。推しで見てる人って多いよね、今回。ルーキー。多い多い。やっぱルーキーの方が多いんかな。ルーキーか、うん、G1。ああ、G1、SG。なってくると結構推し活で来てる人がいる。うん、うん。だよね、今日若い人多いなと思って、やっぱそういう見方もあるんでね、本当に見てほしいですね、ボートです。僕ボートレースって広めようと思ってないですけど、なんか見てほしいですねとか言って、えでもなんか目指すきっかけにもなると思うんですよ。うんうん、でも選手になるというか目指すのってまあお金とかもあるけど、なんかまあモテたいとかもあるかもしれないじゃないですか。若い子たちが目指すんで結構女性にも見られてますよっていうこと伝えれたら、そのボートレーサー目指す人たちのモチベーションにもなるかもしれないんで、確かに。まあそれはね伝えれたらと思います。えボートレースなんでハマったんですか？まず、はい、なんか走っとるなーって。はいはい、ここ橋あるじゃないですか。徳島行くときここ通るんですよ。はいはいはい。なんかボート走っとるなみたいな、あれ見に行きたいなみたいな思っとって、はい、で友達と行ったんですよ。おうおう。その時に菅選手がこうコースからまくったんですよ。おう、伸びでね。うん、何これ。そこからです。そっから、え何あれってなって、はいはい、そっからあの選手誰やろってなって、うん、菅さん、おおみたいな、そっから注目しようみたいな。そういう流れね。そういう流れ。まあ、ただこの競技を見たくて来た。見たくて来た。そういうきっかけなんだ。何が面白みだと思います？個人的な見解でいいですよ。ボートは何が面白い？まず現地で見とったら、うん、エンジン音。おお、迫力あるよね。迫力ある。それがめちゃくちゃいいな。うんうん。他はやっぱり推し活するから、うん、ファンサ。ファンサ。やっぱ嬉しい。嬉しい。応援してる人が。うん、だってさっきタオル見せてよ。じゃいい。自分で作ってるんです。タオルを。よく野球とかだったらファングッズみたいなの売ってるじゃないですか。そうじゃなくて自ら作っていくとめっちゃ嬉しいよね。これ俺選手だったらめっちゃ嬉しいと思うもん。ハートまでつけちゃってさ。何これほらアイドルじゃないよ選手。でもそういう見方はあるっていうのはめっちゃいいんですよ。自分で作るのはすごいわ。いいなその楽しみ方。クナケンも基本買わないんだよ。だから何やろな、野球とかサッカー見るのと同じような感覚。あ、そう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 。なるほどなるほど。スポーツ観戦、スポーツ観戦として見るのが好きと、うん、いいね。で淡路島じゃあ魅力教えてよ。淡路島ちょっと合わないんで、まずいないんで。人口いるんすか淡路島って？4万人います。あ、結構いるね。結構いるね。淡路島何、まあ、玉ねぎが有名でしょ。玉ねぎ、うん、淡路島牛乳、淡路牛、北の方とか行ったら、はい、花さじきとか言って。何それ花さじき？
をいっぱい、その時の季節、はい、お花がいっぱい咲いとったりとか。なんかでも自然が結構豊かそうだよ、うん、イメージは。学校とかもあるんですね、一応。あります。ちょっと島舐めてもらう。島舐めてますよね。島舐めてたんですけど結構生活できるんだ。できます。仕事もある。あります。あるんだ。ちゃんと会社あります。会社あるんだ。淡路島の人は兵庫とか徳島に必ず出稼ぎに行かないといけないわけじゃない。違う。あ、違う。全然違うな。イメージ。島内で稼げます。あ、島内で稼げるんだ。淡路島いいな。でも若者やっぱ少ないとか言われてるんです。みんな高校卒業したら1回は出とると。あ、やっぱ出る、うん、で戻ってくる人もおれば、うん、そのままもう向こうで就職する人とかもいい。はいはい。出ようと思ったことはない。1回出た。あ、出たんだ。高校出てから大阪。大阪行ったんだ。った、うん。でそっから帰ってきたから。やっぱいい、淡路島がいい。淡路がいい、まあ、不便のところもあるけど、環境っていうか、まあ、空気が違う。あ、やっぱ違うんだ、うん、ゆっくりな感じなんですか、やっぱ。そうやな、もう田舎って、ザ田舎って感じがする。落ち着いてる、まあ、落ち着いてる、いいっすね。淡路島僕まだ降り立ってないんでね、通過してるだけなんで、うん、タイミングがあれば行きたいね。なんか東海市街行った時はお願いします。まだ長いんで10レース12レースまで、まあ観戦しながら楽しんでいきたいと思います。なんかナルトの飯とかある？ナルチュルうどんとか。ナルチュルうどん、ナルチュルって何？あのキャラクターのこと？あれはナルちゃんね。ナルちゃんだ。あれナルちゃんらしいっす。ナルチュルうどんね。まあまあまあ、そういうのを食べるかわかんないです。僕お金ないんで、ね、残り3万しかないんで的中させたら食べるんですけど、まあ12レース始まるまでちょっと節約しながら行きたいと思いますんで、またじゃあレース始まる時にお待ちします。はい、ということでね、やっときましたね。10レース長かったね。推しですよ。何号艇？2だね。2号艇の田村くん。3勝3勝。俺が買うとしたら一応言っとくわ。1号前、まあ多分そっち来ると思うんですけど、すいません。はい、見ていきましょう。始まります。声出して応援とかしないの？しません。あ、しないんだ。でも準優とかになってきたら、うん、勝手に出てしまう。まあ基本テーブルとかタオルとかね。そうそうそう。で写真撮って、まあ、僕の本命は次の次なんで僕優勝戦だけなんでね。ここはまあ、まあ、2が来てくれればいいや。3着入れば OK ね。12秒前いけ。2いけ。2行くんだ。スタート遅れるんだよ。いや遅れてるな。ちょい遅れ。よ、3が行ってる。3が行ってる。3、4。1、3か。いや4上行ったか。4最内差してない。どっちも見てなかったね。5来い。5先前。そしたら1号。5あるんじゃん。5あるんじゃん。若林さん頑張れ。お、かかってるぞ。刺されてる。俺の予想は1号なんでね。1、3だったら俺は勝ってない。あ、無事故完走で OK ですよ。1番はそれや。それあ、危ない危ない危ない。やっぱ天目怖い。4着守ってきたことある。いいよいいよ。最後まで諦めません。そうです、それが大事。最後まで諦めないことが大事。次が本命なんで12レース始まる時回します。はい、ということですね。ついについに勝ってしまいました。軍資金もうゼロです。2度目のゼロです。琵琶湖の時に1回ゼロにしてるから。でゼロにした時に的中した。今回はその流れ作っていきたいと思います。俺は持ってる。じゃあ買い目まず発表してください。もったいぶるんでお願いします。私は134142で2連単21です。おー、いいね。2連単21まで、はい、まあ、100円ずつ100円ずつ。はい、で僕はめっちゃ迷ったっす。でもやっぱ2号艇のスエちゃんと6号艇のかける、この2人は絶対に来てくれると信じてます。まず21、もう2のスエちゃんの差し頼む。俺はもうね、信じる。これは信じるよ。21346、215が来たら外れてます。215以外だったら的中。これ213214が5000円、216が3000円です。とイン逃げは硬いと。サダマツのイン逃げからの2が残して3着に来るのはもちろんかけるです。126、これ5000円です。これで18000円もですね。
あと1万2000円分買ってます。まずは4の中さんがスタートバチバチに速いんですよ。で今日優勝戦インタビューでもスタート0人いきますっていうことだったんで、結構4はねスタートから攻めてくると思うんですよね。4が仕掛けていくと思います。その場合2着に来るのが1はねこう先に回って抵抗するんで16です。6のかけるで3着がスエちゃん、2が残しての162、これ2000円と142万張りです。これですよ、これですよ。142万張りはね迷ったんよね、124か142か迷ったんだよ。でもちょっとスエちゃん足劣勢だから、なんか展開向いて21まではこうあるかなと思うんだよ、21とかは。だけど普通に回った時に14がなんか来そうだなと思って142にしました。これで124来たらすいません、マジでごめん。多分どれが来ても10万までいきます。一番いくのでどれなんだろう、142来たら多分16万ぐらい、126も5000円買ってて50倍ぐらい、25万いくかもしれない、ワンチャンワンチャン。162で80倍ぐらいです。これも2000円なんで16万ぐらいです。ちょっとね今までの琵琶湖の時より緊張してる。だから琵琶湖の時って結構もう買っちゃえみたいな感じだったじゃん。今はもう本当にその先のつてがないというか、ぶっちゃけ琵琶湖の時ってその先に大阪があったから、そこの社長さんで、まあ、バイト紹介してくれるみたいな話があったから、まだ旅続けられるようなビジョンはあったんだけど、ここでゼロになった場合ない終了終了しちゃうかもしれない。帰宅っすよ、マジで帰宅よ ね帰宅するわけにはいかないもんね。ちょそれなんでここは何としてもね的中していきたいと思います。もう本当に2と6が2着3着に入ってくれればいい。1着だった場合は21お願いします。もう来るしかないちょっとダメだ。どっちも当たるパターンは142がどっちも当たるんだね。あと21ごめん見れた。142と21が来ればどっちも的中です。これえぐい緊張するよね。やばい、映りましたちょっとやべえ、俺琵琶湖の数倍緊張してる。マジで来てくれ、スエちゃん行ってくれ。ちょっと足が劣勢って言ったんですよ優勝戦インタビューで。あれも策なんですよ、策足が劣勢と言っといて実はいい。でもタイムは出てなかった、怖いのは4、あと3のまくり出し、4のまくりと3のまくり出しが怖いんですけど、大丈夫、スエちゃんだったら踏み込んで刺してくれる。12だった場合は6しかないです124か126か、あ124か142で最後迷ってる、124か142で迷ったから、124以外だったらまだ OK、 外れ方としてはね。124で俺が外れた場合発狂やばい、最後の2択を外したことになるからね、126とか216とか162がベスト、同期が2人とも着に入ってるから。それで頼むスエちゃんちょっとやべえ待って、俺ゼロになったらどうすりゃいいだ俺ちょっとまだ全然構想がない、負ける気がしないんだけどね。でもいける、スエちゃん頑張れ、スエちゃんとかける2と6。中さんのスタート早いぞゼロ2で来るからね、めっちゃ揺れるそれ、ごめんやばい、くるくる時計動かないでくれ、これ以上は順に終わりです。スエちゃんいけ、スエちゃんいけよしよし、内側速いぞ、4来てるぞ、スエちゃん賛成、12やばい、142だったらある、142ならあるぞ、かけるこないでくれ、かけるちょっとここは抑えろ142で頼む、お願い救急したい、142で頼む、あやばいやばいやばい、かけるとスエちゃんが喧嘩した、146はやばい、ね、うわーマジか、逃げ切ってくれ、うわー6や、でもちょっとうわーマジ146もあった、マジか、スエちゃん来てくれ、スエちゃん来てくれ、こっからお願い、うわーマジか、スエちゃん来てくれ、無理だー、ちょっとやばい。
うわ、3人だった。チヨンさんか。うわー、マジかー、悔しい。マジか、えぐ。142まで見えたんだよね。ちょっとかけるとスエちゃんが喧嘩したわ。まあまあ、みんなね、上の着順狙ってやってるんで、しょうがないです。しょうがない。ちょっとどうしよう。あの、何もコメント考えてないです。負けた時のコメントは考えてないんですけど。やばいわ。ちょっとどうしよう。何もない。この先の構想が。ちょっと考えます。嘘やー。142あったよな。あったね。1マークは142あったもんね。はい。ちょっと、切り替えれないです。ちょっと今すぐには。切り替えれないっていうか、この先の旅どうしようが勝ってる。確かに。まさかの軍資金、ゼロになってしまいました。だって足の震えとか、なんか、全身の震えが止まんないんだけど、やばいっていう感じ、なんかリアルで。一旦考えます。ちょっと今日せっかく出てくれてるんで、僕ここで考えててもしょうがないんで。まあ、とりあえずね、今日は一日一緒に買わせてもらってありがとうございました。ありがとうございます。いや、楽しかったです。最後ね、勝って一緒に喜びだったんですけど。確かに。ね。ね。ごめんね、そこは。外してしまったんで。また、鳴門来た時には。てか、尼崎じゃなくて、淡路島か。また、いつか案内してもらいたいと思うんで、よろしくお願いします。はい。はい、という感じで今日はね、まあ、ボートレースの新たな楽しみ方と、まあ、僕の最後の大勝負っていう感じでやらせていただいたんですけど、見事に外れてしまいました。ちょっと、次の動画がどんな感じになるかわかんないんで、なんなら結構休むかもしれないです。日雇いバイトしないといけなくて、結構間空いちゃうかもしれないですけど、まあ、そこは、いろいろ僕もできる範囲で動いて、旅はね、続行できるようにしたいと思いますんで、皆さん、今後とも応援よろしくお願いします。ありがとう。ありがとう。はい、ということですね。ナルトで資金全部使ってしまって、だいぶ落ち込んでたんですけど、お願いします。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 じゃあ、徳島のね、ヨシキさんにご飯、ごちそうしてもらうことになりました。いや、もういっぱい食べてください。食べてください。飲んでください。何でもどうぞ、楽しみましょう。いや、ほんとそうっすね。僕も感激です。いや、嬉しいです。いや、僕も負けて、だいぶ落ち込んでたんで、かなりきつかったんですけど、はい、連絡くださった時に、はい、いや、これはちょっとあやかるしかないと思って、ちょっと迷ったんですけど、このノリで行っていいんかなんか。いやいや、もう全然。結構落ち込んでて、だけど、ぜひお願いしたいと。いや、ぜひ。という感じで今日、じゃあ、いろいろちょっとお話ししながら、ご飯食べさせてもらいます。お願いします。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でした。いただきます。いただきます。僕、旅でいつも運転なんですけど、今日はちょっとね、代行を呼んでくださいってことだったんで、お先いただきます。皆さんもお疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。いただきます。正解して、正解して。倍うまいです。いつも倍うまいです。それ僕のセリフっす。誰と飲むかがですね。いや、そう言ってもらえるの嬉しいっす。ほんとうまいっす。めっちゃ幸せです。めっちゃうまいわ。多分一番僕が幸せです。マジ、ちょっとさ、これリアルな話、今日の記憶飛ばさんといかん。今もうエグい記憶のまま今いるから、軍資金ゼロになった記憶飛ばします。近海戦車金ってこのままちゃんと来るから、あれ北海道ま、ちょっと軽く経緯とか聞いてもいいですか。あ、僕に連絡くださった経緯で、もともと競艇が好きで、ずっと競艇、まあ昔からやってて、尼崎に1回レースの時に出られてました。ああ、走ったことあります。で、その時たまたま僕は尼崎行ってて、で、あ、まあそんなに知ってるというわけではなかったんですけど、はいはい、もう後にレースやめてからノンタイトルのオーディション見た時に、あれ、この人なんか見たことあるぞと。はいはいはい。あれって名前で鈴木啓太、あ、尼崎おった人やと。で、あの時多分僕勝った覚えてたんですよ。なるほどね。で、そこからあるよあるよとかなり有名になっていって、このタイトルも出て、はい、YouTube もやられて、はい、で、全国の競艇場回りますってなった時に、はい、これはナルトに来た時、はい、ぜひ会いたいと。うわー。で、結構前に DM 一回させていただいて帰ってきて、はい、そこからもうモチベーションバーって上がってっていう感じですね。あ、そうなんすね。うわー、嬉しいな。めっちゃ誤算っすね。めっちゃ誤算っすね。僕が選手の頃なんて誰も知らないからね。ちなみに今までの的中での一番当たりはどんなやつですか。9万周に1000円。9万周に1000円。90万まあ差し頃ボックスかなんかで全部1000円で流してて、かなり人気ないところが来ての9万周です。すごっ。90万帯まであと1個。それ脳汁エグいっすね。脳汁エグいっす。ちなみにおいくつですか。僕28です。今年28。だいぶ上だった俺。僕25なんですよ。いやいや、慣れ慣れしく。いやいや、ありがたいです。嬉しいっすね。カメラマンさんはちょっと伸びたそうなんです。早いね、下りの。行きましょう。早いねー。バリマさんめっちゃ飲むから。ちょっとセーブしてたけど。絶対してない。贅沢だよ今日。だからこのぐらい贅沢してください。いや、本当に贅沢してください。やばいね、最近ちょっとやばい。飯がやばい。飯がね、いいもん食わせてもらって。いいもん食わせてもらって。タコの唐揚げ、旅で唐揚げなんて絶対食えないから。フライなんて選手とかで推しみたいにいるの。そういう感じじゃないですか。いや、推しは、推しで言うと北村ねね選手。顔重視。
青印です。マジですか。めっちゃ可愛い。可愛いっすよ。野田ちゃんより可愛いっす。可愛い。自分野田ちゃん推しなんですよ。デビューしたての時に見て、はい、えって衝撃を受けました。確かにボートレーサーのレベルじゃないですか。それ言ったら他のボートレーサー失礼なんですけど、衝撃を受けて競艇のアプリで唯一お気に入り登録してます。ワニヤマさんは野田ちゃんです。野田ちゃんいいな。インスタフォローした。インスタフォローした。この旅の途中にレーサーしてて好きな選手とかいる。僕っすか。やっぱ笠原さんもちろん師匠はめっちゃ腕もそうだ、人間的にもめっちゃ好きです。また普通にミネさんも大好きです。ミネさんのスタイルが好きなんですよね。派手にやってファンを楽しませるみたいな。謙虚なのはいいと思うんですけど、なんかもっとなんか尖っていいのになって思いますね。選手だったらそういうスタイルでやりたかったなってちょっと思います。いや絶対そうですよね。はい。そのノンタイトルがなかったら続けてたんですか。続けてましたね。多分ノンタイトルがやっぱあれとなってやめる決断に至ったんで、いや思考はそんなにずつあったんですよ。はい。だけどでもノンタイトルがなかったらそれなりにレーサーやってたんだなと思います。いやマジバイト入んないかな。さっきインスタの方でバイト募集したんですけど全然来ないですね。このままだと終わる。何でもやるのにね。何でもやるんですけどね。じゃあ一個僕から提案がちょっと一個あるんですけど。はい。提案ですか。いや何でも。でか俺あれにすりゃよかったと思って僕が飲まずに運転手。そんなんじゃないですか。いやもうそんなんじゃないです。やっぱり腕を見せてほしいなというところで、はいはい、あのまだナイターしてると思うんで僕の代わりにかけてほしいんですよ。はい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 。でプラスになった分全部お渡ししてます。マジっすか。これ僕の思い出で買わせてください。時間を買わせてください。本当に時間を買わせてください。マジ、はい、何レースするかも全部決めていいんで多分1万5千円ぐらいは多分入ってるんですよ。1万5千円全部使っていいんで。でプラスにしたら、プラスにした分全部。うわーガチ。酔ってる場合じゃないよ。酔ってる場合じゃないよ。本当に俺真剣に選んでやった。そのパターンいいですか。いや僕は本当に喉から手が出るものをお願いしたいです。いやこれも僕も思い出を交わしてください。うわー熱っ。本当に。いやそんなつもりじゃなくて来たんで、ご飯だけありがたいなと思ったんです。ゼロになったっていう話を一番に聞いたんで。そうなんですよ。まだ動画でまだ出てないのに言っちゃったんで、なんかできることないかなと思って思いついたんで、ぜひお願いします。いやこちらこそお願いします。マジちょっと早速見ていいですか。1万5000円どういく。やっぱ1レースに集まりしたのがいいんだけど、うわーちょっとそれプレッシャーもえぐいけど、今桐生住之江大村がやってます。あ大村優勝戦にします。迷うな。住之江は買いやすいっちゃ買いやすいけどつかないんだよ普通に。でも桐生ね今度普通に荒れてるんだよ。まあ前半だけか荒れる。真剣に考えるタイム入ります。真剣に考えるタイム入ります。ちょっとレース決まったらまたバーします。はい、ということで、ハウレース決まりました。と同時に、めちゃめちゃ美味しそうなご飯が来ました。そう。炙り寿司。こんな食っていいんすか。もう今日もうすでに来てるんですけどね、エビマヨとか。これ、こんな光ってるエビ食えんぞ。まあ、旅中に。いただきます。で、買うのが、大村11レースです。まあ、優勝戦に、大村今日は優勝戦なんで、がっつり行きたいと思うんですけど、ちょっとここね、大村11、ワンチャン狙えるかなと思ったんで、買います。ここは、まあ、インディゲの佐藤龍太郎さん、硬い。で、2着を誰が行こうかなと思ったんですけど、ここは僕は、5の吉田慎二郎さんです。まあ、僕のイメージなんですけど5コース得意なイメージがあって5コースから来るイメージがあるんですよ。なんなら5、1まであるんじゃないかって思っちゃってるぐらいイメージがある。もうこれイメージがあるっていうのはどうしても得意なくて、はい、と、まあ、4号艇の秋山さんが、まあ、スタート基本的に遅いんで、それ吉田慎二郎さんが攻めての、まあ、繰り出しで1号3着6以外で1号の2差し各500円ずつ。1号の2差しいけました。あら、今1500円です。とりあえず5000円あるうちこれ軍資金を増やすと。そうですね、軍資金増やして優勝戦に集まりしたいんで、ここ来れば30倍ぐらい美味しかったです。いちごで美味しかったんで、ここまたレース始まる時に回していきたいと思います。まあその前にちょっとね寿司いただいていいですか。はい、ちょっといただきます。タレをつけていただきます。うまい。なんでもやる。うまい。うまいっすか。おいしい。メインギターうわぁ見てください、これ肉、優遇状かと思ってますもん、これなんか全部肉厚っすね、マグロとかも。これは当たるわ。当たります。イチゴを食るぞ。いただきます。ちょっとマグロ食っていいですか。これやばい。いただきます。うまいっすか。
口入れた瞬間やばい。これやばいっすね。よく飛ぶわ、ほんとに。そろそろ始まるっすね。いや、1号来てくれ、ほんとに。まあ、3が仕掛けても、4が仕掛けても、5だし、そうですね。まあ、5が自ら仕掛けても、4もし遅れてもいいし、行ってもいいし。そうっすね。いや、ほんとに大村には忘れ物があるんで、この節の初日に多分行ってたんですよ、大村。で、そこでだいぶ負けて、今なんで、借りを返すと。借りを返す、そこで。いやー、ちょっと飲みながらの協定いいですね。僕、ないっすよ。お酒も飲まないし、お酒の場で協定やったことないんで、レース場でも飲まないんで。2倍楽しくなりますよ。いや、もうそうっすね。なんなら初めてかもしれない。初めて。飲みながら協定やるの。やっぱ飲みながらと協定って言っちゃうんですよ。飲んでないとボートレースって言うんですよ。どっちで言ったらいいか分からんから。いやー、これ来るぞ。始まる。始まります。12秒。俺のセリフ。いや、でもあれ大事なんですよ。あれ大事です。あれ、編集が合わないで。そうなんですよ。編集合わないといけないんで。いや、来るぜ。これ来るぞ。1号。4が攻めてでもいいし、5が自ら攻めてでもいい。で、2の頭をまくり出し。いってくれ。吉田慎二郎さん、俺5のイメージめっちゃある。本当ですか。いや、5-1で来るかもしれない。5-1、悶絶ですよね。悶絶、それ迷ったんで。頼むぞ。ちょい、やばい。5攻め。とりあえず、はい、あ、あ、でも4ってる。4ちょっと読んでる。5いってる。5いってるぞ。5攻めろ。5上。ある。もう4の上。4の頭。お、まくれ。まくれ。はい。よーし、投げ。ほらね。ほら、1号来たよ。やばい。ガチで来てる。もうこれ1号、内から突っ込まれなければ。6が、だってもう1号の2。2差し。1号2差し。すいません。頼む。やばい、合わせられた3人。やばい。伸びろ。すいません、出しますか。いける。どうも。頼む。みんな、いや、つけまえ、うまい、そまで決まった。うわー、まだ残ってる。やばい、3残ってる。やばい。嘘でしょ。おい、これはやばい。吉田さん、つけまえできて。うわぁ、刺さる。はい、刺さる。はい、よし。うわ、浮いた。ちょっと多いけど、いける。あのね、一瞬も浮きだ。お、刺さってる。伸びる。いや、微妙や。いや、微妙。こっちからくるっと。もう一回刺してくれ。吉田さん、刺す。いやマジでついてない。俺とことんついてないわ。この展開が一番悔しいですよね。そうよ、だって1号で出たんよ。なんならもうちぎれてたんよ。嘘じゃん。マジついてないわ。こっから逆転か。うわ、こっから逆転はないわ。マジでない。本当にもう1号3よね。ちょっとマジか。完全に当たったよ。ちょっとマジでやめたい、ボートレース。うわー、ちょっと悔しい。何倍だったの1号3で。39倍。39倍500円、ほぼ2万。うわー、もうマジでやばいわ。嫌いになる、ボート。本当嫌いになる。このためでボートやめるかもしれない。完全1号体験だったのにね。絶対1号信じれん。もうボートレース買い物行きましょう。くっそ腹立つ。オッケー、じゃあちょっと優勝戦考えます。さっきの11です。本当に腹立ったんですけど、切り替えます。お酒頼みます。はい、ということで12レース買いました。もうここはね、2点に絞って集まりっていう感じです。断然宮田21です。はい、お願いします。ダン、あ、なんか出てくる。はい、2132142、7500円と6000円です。これ来たらほぼ9万から10万ぐらい。でかいね。これ勝って行こう。マジで行こう。行きましょう。これ負けたら一気します。大学生みたいなのに。それも見たいっすね。最後12レースでぶち当てて次につなげたいと思います。
はい、ということですね、まだレースは始まらないですけど、僕の大好物来ました。サバ寿司でございます。肉厚ですね。これやばくね？やばいっすよ。サバってこんな厚いんですか？めっちゃ分厚いですね。うまっそう。僕よくこう怒るんですけど、はい、これ食べたことないんです。僕ほんと大好きで、めちゃめちゃ気になります。いただいていいですか？はい、どうぞ。ちょっとこの真ん中切ってみます。なんか米もうまそうだね。これいただきます。はい、食い方むずい。手で、すいません、手でいきます。はい、寿司なんてギリギリ。やべえ。どうすか？バケモン。バケモン。バケモン。これ21の味。21の味。完全に来た、21。何なんですか？これなんかね、便利やって、なんか、TikTokか、はい、毎月収益を出してる人、はい、ああ、わかりました。それだ、あらす。いや、の利益は374,200円です。バシッ。あさあ、おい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 、プシュー。だって今日21だった。21、10万です。あらっす。あれやりたいね。なんか俺らで来てるもんね。俺は今来てるな。今日ね、今日来た、今日来た。マジたまたま流れてきただけだけどね。そう、あなたはそうじゃないさ、顔したわけ。超頑張ってるもんね、あの人。頑張ってるよな。45万ギター。さすがに上野さんっすよね。腕で言ったら21。カツオ食っていいっすか？うん、ありがとうございます。21。でも21くれば3か4ですよ。3か4、外はいらないけど、ね。うん、じゃあ締め切り上手確認してきます。はい。締め切り上2134。分かってる。14倍と12倍。おあるっすよ。ある。いや、上野さんお願い。最近佐賀の優勝見てるんで、ミレさんで今日ナルト佐田町、はい、やっぱ佐賀の優勝見てるんで、上野さん佐賀なんだよ。来るぞ、お前。ガマイ戦法見てるんで。ノラちゃんも佐賀だし。そう。詳しいじゃん。そこだけね。おうじゃん。ノラちゃん以外知らん。知らん。多すぎる。なんかこっちまでドキドキしますね、これ。いや、ちょっとそうなんだよ、ね。これ当ててくれないと僕、ただ1万5000負けただけだよ。そうなんだよ。そう。それだけは俺もね、ただ1万5000負けた。俺も苦しい、それは。たまらん。たぶんぴったり。まだここまで聞いてないけど。お願いします。ボラは当たるのがいない。本当にお願い。チリオバイス。これだけは言わせて。ちょ、お店の人うるさくなります。先に言ってください。上野さん行ってくれ。お、いや、2位いってるぞ。いい感じ。おし、よし、よし、いや、4位来てる、4位来てる。止まれ、止まれ、止まれ。いや、いける、止まった。いや、でも、うわー、沈んだ、2位沈んだわ。おー、いって。え、え、いや、3だから、先に3が回れるんで。えぐい、相当えぐいわ。3号は買えん。えぐい。やばすぎるんだけど、ちょっと。これはえぐい。これ買えないって、絶対に。6着だ。まさか。いや、すごい、4まである。だって、3なんて4に潰されたっすからね。なんであそこから残ってるの？これ、予想できた人、逆にすごいですよ。いや、逆にすごい。こんなの誰も予想できない。うわもうちょっとやばいわ。351。もうちょっとマジやばい。これなぁ、これだいぶついてる。これ1が飛んだりしたら3、5、4だったらえぐいついた。飛んだわ、飛んだわ。
マジか。絶対皆さんボートレースやめた方がいいです。今すぐ。これが現実なんで。僕が身をもって伝えてるっす。ボートは当たんないってこと。一段当たるこれギリ。何倍つるんだろこれ。いやマジすいません本当に。いや本当にかなり1万5000円。いけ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 。あれそっちが嬉しそうだな。1万5000円のスタッフさんは1万5000円のスタッフさんいただきます。おー、いった、いいよ。早く記憶飛ばしたいんで、すべての記憶を。いやマジで記憶飛べ、すべての記憶が飛べばいい。いや、本当に申し訳ない。いや、マジですいません。楽しかったです。恋でよ、勝ったの。いや、本当に申し訳ない。このチャンスをくださってほしい。いやいや、なんとも言えない。なんとも言えないですね。本当に皆さんに言いたいのは、ボートだけはやんない方がいい。何倍だったでしょう。3万8000円。早いんで、でも飲みますか。飲みましょう。俺が言えるのじゃない。飲みましょう。くっそ、悔しすぎる。2回戦ですね。競輪とかあるんですか。いやーんすよ、競輪はフットナイトやってるんですよ。あ、そうなんすか。2回戦行きますか。絶対やめたくない。俺競輪に関しては分からなくて。僕も素人。ビギナーズラックってあるじゃないですか。確かに確かに確かに。競輪って増やしますか。やばい、それはちょっとね、俺ね、行きましょうとは言えないんだよね。お金使いすぎっす。そうなんす。だからちょっとね、申し訳ない。思い出なんですよ。いやー、ここで出会えて大事じゃないですか。いや、はいはい。出会えて大事なんで、競輪行きましょう。本当に言ってます。競輪って増やして、はい、分析金増やします。これやばいぞ、外した。で、増えた分は全部。まあ坊主だったら僕ちょっと知識あるから乗れるんですけど。ねえ、待って、弱気のくれた。これ乗れんな。これ乗れんぞ俺。ちゃんと待って。結構デブい勢いって大事なんで。競輪いきます。よっ、競輪。ただの酔っ払いだったり。単なる飲み会だね。競輪の方がこっち高いんで。そうなんすか。なんとしても増やさんといかんな、これ。え、結構ギャンブルやるんですか。協定が一番。額的には月どれぐらい使ってるんですか。やばい、酔った。マジ弱いです。一気なんです。したことないですか。え ?90 万っす。まあ、的中もあって、当たったのが戻ってきてもう一回かけたりもしてるんで、えぐい。え ?YouTube とかやんないんですか。こんだけ使ってたら。俺絶対こんだけ使ってたら YouTube にした方がいいっす。いや、実はこれなんですけど、YouTube をやってましたよ、協定の。えぇ、やってんすか。ここ隠してたんですけど。マジ。なんかこれ言って DM 送っちゃうと、なんか一緒にやりたいん買うかなって思われたりしたら嫌なんで。確かに確かに。いや、言ってなかったんですけど。一応、全然まだまだ底辺の底辺の底辺なんですけど、一応やってました。あ、やってるんですか。俺いつも思うんだけど、好きでめっちゃ顔してるじゃないですか。俺そのお金買うんだったら動画にすればいいのになって思ってた。やってるんですか。一応やってる。でも自分から言わないのがすごいよね。なんてチャンネルっすか。 V モン TTV っていうのね。 V モン TTV めっちゃいいね。いやマジで皆さん本当に、ちょ、僕今日軍資金まで出していただいて外したりしてて、ちょっとかなり申し訳ないんで、本当に僕のチャンネル登録してくれてる方、僕のチャンネルを登録排除してもいいんで、ぜひ V モンキー TV、はい、チャンネル登録お願いします、はい、ちょっと概要欄に貼ってるんで。僕マジで知らなかったんで。もう言っちゃうとね、なんか下心みたいな。いやいや絶対言ってもくれてよかったんですけど。うわ、それ熱いよ。お願いします。皆さん、僕が今何も返せるものがないんで、皆さんぜひ V モンキー TV フォロー、チャンネル登録してください。お願いします。ありがとうございます。あ、じゃあ僕の動画あれ長くなるんで、ミッドナイトこれから芸人変わるじゃないですか、はい、そっちも動画にしますか。いいんですか。全然いい。いやいや、でもさっきの僕十分で大村で盛り上げさせてもらったんで、ちょっとこの後の続き、その続きは V モンキー TV に上がると思います。ありがとうございます。ぜひこの続きはね、ミッドナイトちょっとまた買わせていただいて、軍資金増えるかどうかっていうところ。いいんですか。全然いいっす。もうそれしか僕は、ね、できることないです。ぜひこの続きは V モンキー TV で楽しんでください。ありがとうございます。こっから今軍資金ゼロでどうなるか分かんないんですけど、まあ、ミッドナイトで当たるかもしれないし、今ちょっとインスタでバイト募集してるんで、そっから誰か手助けしてくれるかもしれないんで、次の動画皆さん楽しみにしていただいて。すいません、あのろれつが回りません。矢田君、びっくりした。
最後エンディングだけせっかく泊まらせてもらったんで、いや居心地良すぎて居心地良すぎて、あなたいいですか、結構飲みましたね、えぐい、結構飲みましたね、ただいまの時刻あとほぼ2時です、1時51分いろいろありましたね、いろいろあったいろいろあったっす、動画がいいです、この話じゃないんでまだ飲む、楽しかったです、いや本当に楽しかったです、ちょっとシャキッとしないといけないですけど、いやいやマジ楽しかったです、徳島満喫しすぎだね、うん、えぐい、今日は家にまで泊めてもらえるってことなんで、今日はちょっとぐっすり寝ましょうよ、全然もうゆっくりしてみてください、いや本当にありがとうございます、はい、さっきの動画の、ま、続きは V モンキー TV さんの方で見てもらえたらと思うんですけど、あ僕たちのチャンネルはちょっと飛んで今に至ってる感じですねそこの部分が、まあはい、V モンキー TV さんの方で流れて今に至ってるって感じです、だけどもうね楽しすぎて、楽しかったです、いや本当何から何まで、いやいやごちそうさま、ありがとうございました、ありがとうございました、これ僕忖度なしで言うんですけど、ここまでいろんな件聞いて、まあ、いろんな方にもちろんよくしていただいて楽しかったんです、もうめっちゃ楽しくてもう充実度マックスなんですけど、福島ナンバーワン来ました、やだそれ聞けて一番嬉しいです、マジこれは本当にありがとうございます、いやこれはね間違いないよね、間違いない、ホタルしてこんな夜楽しめたことないちょっとねここまで楽しんでいいものなのかっていうか、そのお酒もいただいて楽しいな、楽しいっていう一言に尽きる、こちらこそ楽しいです、本当にありがとうございました、という感じで今日一日ありがとうございました、ありがとうございました、こんな感じで終わりたいと思います、皆さんチャンネル登録とグッドボタン、そして V モンキー TV さんの方のチャンネル登録もよろしくお願いします、お願いします、それでは次の動画で会いましょう、バイバーイ、ありがとうございました、徳島最後